皆さんこんにちは。ワールドラバーマーケットのやっすんです。今回は、出るか出ないか、長さがこちら側で2バウンドするかしないかっていう球に対してのドライブをやっていきたいと思います。これは実際試合の中で先手を取って攻めていくためにはかなり重要な項目になります。実際の試合の中ではこう出るか出ないかぐらい、ちょっと長いぐらいのボールを、ストップしてしまってもこう中途半端になって台から出てしまうし、つっついてもこう相手はそれを待っているという展開が多いので、相手に先に攻められやすい展開になってしまいます。なのでこれを、しっかり出ると判断できた時には台のギリギリでも積極的にドライブで攻めていくことが、勝ちにつながる、積極的に攻めていける有効な展開になります。では実際にどうやっていくかを2つの手順で説明したいと思います。では1つ目の手順になります。1つ目の手順は、台の上をボールを転がしてきてください。でそれを台から出た瞬間を狙ってドライブする、落とすのではなくて、こう先っちょだけ出たぐらいでしっかりドライブをかけるっていう練習をやってみてください。こういう形ですね。これだったら、休憩時間とかでも一人でできる練習になると思うので、ここでしっかりと出るか出ないかの球を打つので、少し出たぐらいのところ、大きいスイングをしてはぶつけてしまったりとか、捉えづらかったりするので、ここでしっかり表面で回転をかける、引っ掛ける感じを養ってください。では2つ目の手順に行きたいと思います。2つ目の手順では、この小さいスイングで擦るっていう感覚を大事にして、自分でこうしっかりとこう回転をかける感じですねっていうのを大事にして、相手にツッツキを出してもらってかける練習になります。ここで重要なことはしっかりと、足をこう来たところにグッて近づけていくことですね。っていうのも、遠いとどうしても小手先、本当に小手先だけのドライブになってしまって、結局次に戻れなかったりとか、こう手首だけになってしまうので、しっかり近づいて、スイングは小さくですけど、しっかりと見てかけれるということが重要になります。今のようにしっかりと出るか出ないかっていうところを判断してドライブしてみてください。例えば他球で長いツッツキと出るか出ないかのツッツキをランダムで出してもらったりして、自分の判断をしっかりできるようにすることも重要なことになります。この練習はさっきの転がしてきてかけるっていうのもそうなんですけど、ドライブを擦るっていう感覚を養うのにかなり重要な練習にもなります。なのでこの練習をしっかりすれば、ドライブで回転をかけるという感覚が良くなって回転量を増やすことができるので、そういう意味でも試してもらえたらなと思います。ぜひしっかり練習してみてください。